邪悪な心や利己心が国家を滅ぼす。国家は国民の勤勉な力と真面目な行いによって発展していきます。国民が怠慢になり、利己的になり、悪いことを積み重ねていくと国家は衰退していきます。国家にとって最も害悪となるものは国民の利己心や邪悪な心なのです。国民の利己心や邪悪な心が増長していくと、たとえ法律を制定してそれを取り除いたとしても、それは一時的なものに過ぎません。やがて再び邪悪な芽は出ます。増長します。悪い習慣や社会問題を取り除く方法は一つしかありません。人々が自分自身の過ちを悔い、行いを改めることです。国のことを思い、この国をなんとか良い方向へ持っていこうと考えている皆さん、法律を改正し制度を整えることで問題を解決しようと思ってはいけません。問題を解決する唯一の方法は、人々を励まし教え導いていくことです。自分自身をよく律してください。活発に意見を述べてください。良い心を尊んでください。そして良いことを行うように人々を仕向けてください。そうしなければ問題は何も解決しないのです。人間は自分以外のものによって管理されることを嫌うものです。ですから人を管理することはほとんど効果がありません。どのような人間性になるかは、自らが自分自身を管理し自分自身の主人となれるかどうかにかかっているのです。ですから支配者が権力を独占している国の国民が、たとえどのような悪政によって支配されていたとしても、彼らは決して奴隷ではありません。利己心や邪悪な心に支配された人間こそ真の奴隷と呼ぶのにふさわしい人たちなのです。心の中に私利私欲が生まれ、利己心や邪悪な心の奴隷となっている人は、たとえどのように制度を変えたとしても彼らを救い更生させることはできません。悪い政治家や役人たちを全員交代させたとしても彼らを救い更生させることは不可能なのです。国家が繁栄するかどうかは国民の人格にかかっているのです。国民が志を一つにして社会の安定を図っていけば、国家のあらゆる面で繁栄を築くことができるのです。ジョン・スチュワート・ミルはこう言っています。たとえ専制政治の国であっても、自立した国民が存在していれば、その国は最悪の事態にはならない。国民の自主性を抑圧し破壊しようとする国は、たとえそれが見た目はどのように素晴らしい政治体制であっても、それは専制政治と呼ぶべきである。